ロハスとは人と自然を元気にする暮らし方。今回はアタイグアプロジェクトのストーリーです。青すぎる空にジュゴンが浮かぶ真っ白な雲 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたします。半田川公民館講座の一つである半田川見聞録をきっかけに生まれたアタイグアプロジェクト。戦前半田川で盛んだった豆腐作りを再現し、地域と学校をつなぎながら豆腐作りの輪を広げています。10年前こちら公民館ができまして、その時にやっぱり地域を知るということで半田川見聞録という市民講座がスタートしまして、その中でいろいろ半田がこの地域で、川がありで湧き水がきれいで豆腐が盛んに作られてて、でその頃はもう周りみんな大豆が栽培されたよっていうのが分かってきて、それが原点となってますね。調べてるうちに昔はこの辺りの豆腐はその国産の大豆7に対して3ぐらいの在来種を混ぜて作ったら一番おいしい豆腐ができて、種類でもよく売れたということが話の話題になったわけです。そしたらその昔の在来種のオイルブタカンダはどっかにないかということから始まって、いろいろ探した末に、農業試験場の方に残っているっていうことが分かりまして、そこから本当に10粒しかいただけなくて、でそれを2粒2粒3粒3粒の4軒で増やしていただきまして、それがあたいが我が家の庭先の畑でっていうのが始まりまして、みんながやりたいことを私たちがお手伝いする形で、もう一つの団体としてあたいがプロジェクトは、成り立っていってますね。僕は多感だあんたを20名ぐらいいますんでね、そうすると大体1本からね1粒からもう最低70粒ができる、70倍ぐらい。そしてそれは全部作ったできたものは全部この公民館に収めるわけです。地域や公民館が協力し合い、おいしい半田川豆腐の再現に取り組んでいます。あなたのロハススタイルを教えてください。ご覧のアドレスへメールでお願いします。また番組ではホームページを開設しております。皆様のアクセスをお待ちしております。特にあたいがプロジェクトっていう立場で立ち上げて、そこでオイルブタカンダを育ててみようっていうところにものすごく魅力を惹かれて、もうのめり込んだっていう感じですね。 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。ロハスとは人と自然を元気にする暮らし方。今回はアタイグアプロジェクトのストーリーです。青すぎる空にジュゴンが浮かぶ真っ白な雲 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたします。昔半田川で盛んだった豆腐作りを再現しているアタイグアプロジェクトの皆さん。半田川豆腐に欠かせないのが原料となる在来種の大豆大肥宮や高アンダーです。地域の人々により戦後廃れていた在来種をそれぞれ自宅にある小さな畑アタイグアに植え増やす活動をしてきました。うちの口で味クーターというんですけども、味が濃いですね、在来種が。でこちらも在来種 100% の豆腐も作ってみたんですが、やはり100% のも美味しいのは美味しいんですが、少し混ぜた方が逆にうまいんじゃないかなっていう。昔からこの辺半田川では73ぐらいで作っていたということはこの辺から来たんじゃないかと。現在大豆栽培や豆腐作りは
公民館を拠点とし、地域の人々により学校での学習にまで広がっています。絶対にですね、これはまた学校だけではできないんですから。学校の先生方はものすごい忙しいですから、例えば畑を耕す、大豆の植え方を今の先生方は分からん。それを地域の先輩たちが、昔農業した人たちがこうやって畝を作るんだと、こうやってもう畑を耕すんだという耕し方を指導しながら連携をしていくっていうのにとっても良さがあるんですね。公民館が何かを表に立ってやるんじゃなくて、陰になり、つなげていく、人と人をつなげたり団体と団体をつなげていくっていうところに趣を置きながら、見えながら隠れながらっていう感じで、市民の方たちが主役っていうのを忘れないようにし関わっているっていう段階ですね。地域の人が育てる在来種の大豆は一人一人の力によって大きな広がりを見せています。あなたのロハススタイルを教えてください。ご覧のアドレスへメールでお願いします。また番組ではホームページを開設しております。皆様のアクセスをお待ちしております。学校で豆腐作りあり、そして公民自治会で12月には豆腐の日がありで、また公民館祭りでも豆腐作りとかいうことで、もう豆腐を通して地域の活性化っていうのは大きいです。 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。ロハスとは人と自然を元気にする暮らし方。今回はアタイグアプロジェクトのストーリーです。青すぎる空に呪言が浮かぶ真っ白な雲 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたします。那覇市半田川公民館のアタイグアプロジェクトは、地域の人々が育てた在来種の大豆を使い、半田川豆腐作りを再現しています。プロジェクトでは豆腐作りに欠かせない道具も再現しました。肉ぶは大豆用の敷物、藁で編んだ地域の人の手作りです。くるまん棒は大豆を脱穀する道具。叩くことによって大豆が鞘から弾き出されます。地域の上間小学校の子どもたちも昔の脱穀機くるまん棒を体験しました。地域を歩いて地域の史跡を知ることから最終的には豆腐作りまで、式名省から始まりマージ省から上間省というふうに広がっていってまして、その中に地域の方たちが関わられることで、こうしたらいいんじゃないか、ああしたらいいんじゃないかっていうやっぱアイデアとか、それで肉ぶくがいるねとかくるまん棒がいるねとかミジョッキやってたよねっていう声があって、じゃあそれをどうしたら再生できますかっていうような感じで、じゃあこうやってみたらああやってみたらっていうのが形になり、一つの道具が生まれ、で一つの企画になりっていうふうに、子どもたちも地域を知る、地域の人と関わることで地域に誇りを持てる。私も正直言いましても50何年ぶりに車棒を叩かしてもらったんですけどね、やはりそういう生徒さんたちが昔のやっていたその農作業といいますか、それを経験することによってね、その農業の大切さ、あるいは昔の人のそのご苦労っていうのがね体験できるっていうのは非常にいいことじゃないかなと思いますね。それぞれできることを分け合って地域の人々がつながり、子どもたちに地域の文化を伝えています。あなたのロハススタイルを教えてください。ご覧のアドレスへメールでお願いします。
また番組ではホームページを開設しております。皆様のアクセスをお待ちしております。でお年寄りは生きがいづくり、子どもたちのためだったらね、みんなすごいやっぱ頑張られるじゃないですか。でそれがまた次の日の活力になる。 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。ロハスとは人と自然を元気にする暮らし方。今回はアタイグアプロジェクトのストーリーです。青すぎる空に呪言が浮かぶ真っ白な雲 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたします。昔の半田川豆腐作りを再現しているアタイグアプロジェクト。その活動の輪は学校や自治会などにも広がっています。上間小学校の3年生は5年前から私たちの町自慢として大豆の栽培から豆腐作りを行っています。ミキサーだけでなく昔の石臼で大豆を潰す体験も行っています。よーい、はいと、はい、回してください。そう、当たりピンポン。はい、それどうですか、重いですか。今実際この総合的な学習で今実際この大豆豆から畑に植えて今育ててっていうのをやっているので、実際この育った大豆でそれがどんな風に使われて自分たちが食べるものになっていくのかなっていうのを知ってほしいなと思います。大豆を潰すと液状になり、布で絞り出すと豆乳になることを知っていく子どもたち。にがりのタイミングは重要です。しばらくすると固まり、油脂豆腐になります。深く知ることで今の豆腐が残っていることが伝統食なんだ、でこれが沖縄独特の豆腐なんだっていうところまで持っていけれたら、子どもたちの舌も味覚も超えると思うんですよ。自分たちのふるさとを愛する気持ちで、もう大人になった時に僕の地域に戻って何かをしようとか、子どもたちは誇りに持てる地域。自分で作ったものが美味しかったから。前までは嫌いだったけど作って食べると好きになった。豆腐作りを通して地域の良さを知り、自分が住んでいる町を誇りにしてほしいと願っています。あなたのロハススタイルを教えてください。ご覧のアドレスへメールでお願いします。また番組ではホームページを開設しております。皆様のアクセスをお待ちしております。半田川豆腐じゃない豆腐を買ってきて、そしたら今日お母さんいつもの豆腐と違うでしょって、味が違うと言って、だから3年生にして豆腐の味の違いが分かるお子さんがもう育ってきてるのが実証されてますね。はい、au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。ロハスとは人と自然を元気にする暮らし方。今回はアタイグアプロジェクトのストーリーです。青すぎる空に呪言が浮かぶ真っ白な雲 au 沖縄セルラーの提供でお送りいたします。地産地消の大切さを伝えるため、上間小学校の3年生は在来種の大豆の栽培を行っています。朝の奉仕活動では自分たちが植えた大豆に水をやります。成長しているかな、虫はついていないかなと観察しています。
何の観察？大豆、花とか。大豆が育つ順序とかを記録したり、どんどん花が出てきたり葉っぱが出てきたり、自分が植えたものがどんどん成長していくところが楽しいですか。大豆を発酵させて豆乳になってそれを固めれば豆腐になる。子どもたちに大豆の栽培や豆腐作りを教えるのは半田川のアタイグアプロジェクトで活動する地域の皆さんです。総合学習というのがあるんですよ。その総合学習に一番適しているのが豆腐ではないか。それは大豆の発芽の様子から、これからその子どもたちがその豆腐が出来上がる、生まれるというんですけども、その瞬間がですね非常に感動するんですね。子どもたちが歓声を上げる。もうこっちもやめられなくなるんですね。あち高校の豆腐は沖縄独特の食習慣だといいます。油脂豆腐を型に入れて固めると旗豆腐が生まれます。仕組みでね、お手伝いしていただきさあ、あれ見とけよ。豆腐が生まれるよ。やっぱりあったかく食べるっていうのは沖縄の昔ながらの食べ方じゃないですかね。チャンプルーとかね、そういうのは今の食感とかはあっち高校の豆腐の方が一番合ってるんじゃないですかね。沖縄の食文化、あち高校の豆腐の味をいつまでも覚えておいてほしいと願っています。あなたのロハススタイルを教えてください。ご覧のアドレスへメールでお願いします。また番組ではホームページを開設しております。皆様のアクセスをお待ちしております。でやっぱり食べることってみんな大好きじゃないですか。食べ物って人をなんか幸せに、それもあったかい豆腐っていうのは幸せにするのかな。au 沖縄セルラーの提供でお送りいたしました。